リト君。夜に女の子の部屋に来るなんて非常識なんじゃないの？まあまあリズ、人が増えた方が盛り上がるよ。間違いないわね。別に何かあったわけじゃないよ。女の子で集まって話をしてるだけ。つまみを買ってきてよ。あ、私飲み物はお茶系ね。すみません、私です。真っ暗で何も見えなかったもので。あ、ゆいちゃんか。あ、ごめん、キリト。それにしても、何なのよ、これ。
真っ暗なせいか、ちょっと肌寒く感じるね。あ、よかった。明かりがついたみたい。何だったんだろうね、今の。脅かさないでよ。障害か、ありえるね。ことで定員オーバーなんてことはないわよね。とにかく装備を元に戻しましょうよ。私のホームだ。ちゃんと装備した状態のままよ。障害ってこんなことも起きるの？外の様子も気になるけど、こんな格好じゃ出ていけないし。とりあえずどうしよう。確かに。
キリト君、みんなと一緒にここにいて。今、キリト君が言った通り、何が起こるかわからないから、このまま一緒にいた方がいいと思うの。それに、こんな時だからこそ、一緒にいてほしいし。まあ、私もアスナに賛成。このままで少し様子を見た方がいいわね。ですね。そのキリトさんがいてくれた方が安心できます。一大事みたいだしね。ジロジロ見ないんであればここにいてもらった方がいいわ。下手に動いたらキリトの身に何か起きるかもしれないし。うん、キリト君、一緒にいようよ。パパ、私もこの症状に関しては詳しいことが分かりません。少し何か情報がつかめるまではここでおとなしくしていましょう。おい、アスナさん、いるか？クライン？これ以上の厄介事は起こさない方がいいわね。まあ、下手に何かをしない方がいいってことで。みんなどこに行っちまったんだ。おい、アスナさん、キリト、待ってても復旧しないわね。あ、おせんべい切れちゃった。やっぱキリトが来た時につまみを買ってきてもらえばよかったわね。別にいいじゃない。私たちが深刻になったって問題が解決するわけじゃないし。リズ、おせんべいまだあるよ。ちゃんと粉を引くところから作ったんだから。
すが一流シェフ、お茶受けのおせんべい一つにもこのこだわりよ。こんな時によくお風呂とか言ってられるの？こんな時だからですよ。私、今晩お風呂まだだったし、こんな格好してると気になっちゃって。自由に使って。あ、私もお風呂入りたいです。一緒に入っていいですか？もちろんいいよ、一緒に入ろう。よかったね、ゆいちゃん。シリカちゃんに迷惑かけないようにね。はーい。じゃあ行こう、ゆいちゃん。それにしても、このおかしな現象が部屋の中で起こってよかったね。特に女性はね、そういった意味では不幸中の幸いだったのかも。なんか変な妄想とかしてるんじゃないでしょうね。シリカ、ゆいちゃん、気をつけて。キリトが覗きに行ったわよ。一緒に入ってきたら？それにしても、あれからは特に変わったことないね。
例えば？確かに、キリトの頭がコボルドになったりしたら大変だよ。それはちょっと問題だね。し直しってことよね。確かにさっきそれは試さなかった。ちょっと私も試してくる。で治ってよかったじゃない。うん、ほんと大変だったわね。一時はどうなることかと思ったけど。そんなに困ってなかったじゃない。そんなことないけど、みんなが集まってたおかげでかなり落ち着けたのは事実ね。おお、キリト、みんなここにいたのか。クライン、探してたんだぜ。どこにいたんだよ。そうそう、ブラブラ。まあいいや。それよりさっき騒動があったの知ってるか。一部のプレイヤーの装備表示がおかしくなるっていう不具合が発生してよ。装備の表示が？幸い俺は何ともなかったけど、お前らは問題なかったか？
装備を付け直せばいいだけだって聞いたからよ。もしお前らがそうなってたらと思って知らせに行ったんだけど。そしたら誰もいねえんだもんよ。相当に焦ったぜ、まったく。まあ、なんともなかったならそれでいいんだが。どうしたんだ、微妙な顔してよ。はあ？いきなりなんだよ。クレイン、何か飲みなさいよ。このライムジュースでいい？私が注いであげる。待てよ、どういう風の吹き回しだよ。気持ち悪いぜ。そうだ、おつまみがないわよね。私が何か作ってきてあげる。ハシナさん、手伝います。それじゃあ私は出来上がったものをどんどん運んできます。私は肩叩きしてあげます。じゃあ私は最近見つけた隠しダンジョンの場所を教えてあげる。うわ、なんだよみんなして。さては俺に何かする気だろう。みんな正真正銘真心よ。だから満喫しておきなさい。多分今日だけだから。わけわかんねえよ。